そんな早いの？まあ今日のコースはもう今ね12時半なんですよ。こう行ってこう行ってここ行って帰ってくると。で帰りは結構近いとこからね少しずつ。いやちょっと寒いですね。さっき気温21度とか、17度だったかな。中井出コースだったかな。登山口、登山道。で、水抜いた重さがね、6.1 ぐらい。6.1 キロだったんで、全部回すと9キロぐらいですかね。こっちから来てね、ずっとこっち上がってって、なんかちょっと進んだら、山猫で違いますって言われて戻ってきたらこっちだった。結構なんか結構暗い。13度ですね。だいぶ来たね。もうちょっとかな。あと1166 1142メートル。ああ素晴らしい。白山かな。あれが目指すところかな。そうやろ。ける。原島岳。銀杏峰。こっちは銀杏峰で、こっちは白山。白山信仰の白山。すごいブラムキだね。でも、原島岳山頂2キロだからな。2キロ半やから。いけるな。平。みんなここで、あれすんだ。これか。1.5 キロだから行こうか。山頂まで行ってきますわ。山登るよね。ブーン。行くぜ。2時47分。7がありますわ。頑張って注意していかないと。これは大変。こんな感じで素晴らしいです。見ただけでめまいがする。荒島で山頂500メートル。あれですか？あっちですか？あと、こっちが画面です。あと412メートル。着いた。荒島だけ100メートル。すごいね。なんか桜平よりさ、こっちのが洗濯機向いてると思うんだよね。これ洗濯しようかな。時間もまだな。ここ。素晴らしいね。もう11月
朝日の拝めてから下山しようかなと思います。はい。はい。でね、こっちに350円。これ飲まないといけないからね。知りね。なんだっけ。忘れちゃったな。ビニール袋で空気しないんですよ。ビニール袋10度ですね、この室内。さあ、だいぶ寒いんです。そういえばね、この風が強いです。5度。高いですか？めっちゃ入れてるのに。バキバキってないですか？バキバキ。割れるんちゃうのこれ。めっちゃいい。市場に持つかわかんないです。7時6分。気温は6度。寒くない。4時49分。8.5度。あったかい。6度ぐらいだったよね。4時10分。できたかな。これはさっきのなんかリゾットみたいなやつ。美味しそうなんじゃないですか。いただきましょうか。辛いですかこれ。唐辛子がね。柔らかい。米だからね。これは。こっちはパスタです。はい。もう自由なの。なんか風がね、やんだね。なんか起きたら風がやんだ。めっちゃ一日中降ったよな。コーヒーが美味しいです。6時2分。何も見えんすわ。ガスってて。風が全然吹いてないですけど。何なんですかね。風もないし。いやーなんか風全然やんだね。真っ白だよ。何も見えん。帰りますわもう。
感じですね。まあ真っ白ですね。真っ白。今開けてるはずなんですけど、6時22分前。見えた。あそこにダムがありますよ。これが九頭竜ダムかな。ゴールですよ。あそこは。ようやく。来ました。これがなんとか。なんていうかな。ベールが。すごい。こういうのなかったか。入ってきました。ちょっとこれジュースでも飲んで。